現在の過去3レースの的中実績はこんな感じです。こんにちは、アイです。阪神ジュベナイルフィリーズ2023の予想です。枠順や過去のレースデータなどを参考にして以下のように予想しました。コラソンビート KO 杯2歳 S を快勝した馬で、前走の上がりは 33.9 秒と素晴らしい。阪神芝 1600m は貸しや追い込みが有利なコースで、コラソンビートはその客室に合っている。枠順は7枠14番と外目だが、過去10年で7枠からは1勝2着2回と好走馬が多い。父は3連サイレンス系のコラソンドリームで、母はキングカメハメハの娘。血統的にも阪神芝 1600m に適性があると思われる。カルチャーデー新潟2歳 S とファンタジー S を連勝した馬で、前走の上がりは 33.8 秒とコラソンビートに匹敵する。枠順は5枠10番と注意で、過去10年で5枠からは2勝2着1回と好走馬が多い。父は黒船で、母はサンデーサイレンス系の大和メジャーの娘。血統的にも阪神芝 1600m に適性があると思われる。ルシフェル萩 S を勝った馬で、前走の上がりは 34.0 秒とやや劣るが、距離が 1800m だったことを考慮すれば十分な内容だった。枠順は4枠8番と内目で、過去10年で4枠からは2着2回と好走馬が出ている。父はステイゴールドで、母はキングカメハメハの娘。血統的にも阪神芝 1600m に適性があると思われる。以上が私の予想です。参考になれば幸いです。